石戸です。さあ本日は5月10日研修医生活でいうと2年目の24日目に相当します。4月はね産婦人科を回って、実はこの5月9日のね月曜日から救急を回ることになってるんですけど、そんなことはいいんです。もう研修はねもう今置いときましょう。そんなことよりも今最も熱いことがあります。それ何かっていうと TWICE です。TWICE 知ってますか？ TWICE のことを知らない方のために説明すると、音楽グループ、歌手です。9人からなる歌手で、これはね、ワールドワイド、世界で活躍してます。3人の日本人と、1人の台湾人と、そして残りの5人の韓国人、計9名からなる女性グループ。それが TWICE です。先月から TWICE にハマってしまって、もう今ね、TWICE 熱がね、うわーって来てるわけですよ。わかりますか？この感じ。この感じわかりますか？ TWICE 知ってますか？ TWICE 知ってない人は、絶対に見てください。絶対ハマる。TWICE にハマる。まだ見てない人は、絶対見てください。概要欄にリンク貼っておきますので、見てください。特に何がおすすめかっていうと、サイエンティストっていう曲、サイエンティストっていう曲がおすすめだから、絶対に見てください。見たらハマる。見たらわかるから。もう、良さすべて言うまでもなく、もう見たらわかる。わかるから見てください。今すぐ動画消して見てください。見たらわかるから、絶対に見てください。でもね、見ないですよね。きっと見ない。またなんか人が変なこと言ってると思ってるでしょ。わかりました。もうね、良さを伝えるために37歳研修の僕が全力でいきましょう、ね、と言ってもね、全部踊れるわけないので、サビ部分ね、一番いいところだけ見せるので、あなたね、もう幸せです。今日はね、もういい感じで終わると思います。これでね、TWICE のもう魅力ね、バチッと伝わると思うので、ぜひね、見てください。それでは、どうぞ。選びなさい、S2 のライセンス。悩めば悩むほどにマイナス。どうですか？厚さが伝わりましたかね？まあ、すごくいいんですよ。本当に。微妙と思った方は、それ僕が踊ったから微妙なの。絶対そうなの。本当にね、見てください。動画の概要欄にリンク貼っておきますので、すごくね、いい曲なので、ぜひ見てください。これ見て、あん、微妙かもと思ったら多分好きにならないけど、もう絶対好きになるから、絶対見てください。それぐらいね、いいですね。ということでね、今は僕はね、研修生活やってますけど、TWICE にね、ハマってます。で、ハマったきっかけは何かっていうと、実はこの TWICE って日本にね、先月4月に来たんですね。4月23、24、25と東京ドームにやってきました。で、そのね、4月24日の時にね、TWICE のライブに行ったんですね。まあ最初はね、ちょっと軽い気持ちだったんですよ。なんか TWICE っていうグループが人気らしいと。正直ね、まあ曲ぐらいは聞いたことありますよ。TT とか。なんか歌番組とかで歌うじゃないですか。ああ、そういうグループがあるんだと思って聞いてたんですけど、ね、だから有名ってことは知ってました。世界的に見ても、まあ、BTS とか TWICE とかそういうことを聞くので、まあなんとなくね、知ってる感じではいました。で、まあ人気っていうからちょっと行ってみようかと思ったわけですね。まあ、なんぼのもんじゃいと。なんで上からって感じですけど、まあ乱暴のもんじゃいと思ってね、行ってみたんですよ。もうそしたらね、いや、めっちゃいいやん。これすごいなと思って。もう感動しましたね。感動。感激を超えて感動しましたね。ってことでね、今 TWICE にハマってます。いや、ほんとね、冗談脱ぎでね、めちゃくちゃいいので、ぜひ見てください。で、機会があればね、ライブにも足を運んでみてはいかがでしょうか。僕はね、行ってすごく好きになったので、あなたもね、もしかしたらハマるかもしれません。すごくね、おすすめです。まあ、そんな話をしただけじゃん。37歳のおっさん研修医がね、なんか TWICE にハマったっていう、ね、よくわけわからない動画になってしまったので、何かこう一つね、こう役に立つというか、そういうことをね、お伝えすると、まあ、僕自身ね、すごくね、影響を受けたんですけど、まあ、すぐ影響を受けやすい男なのでね、影響を受けたんですけど、サイエンティストっていうね、歌の中にもね、あるんですけど、こうね、いろいろね、考えすぎてもマイナスってことと、でもう考えるんじゃなくて動けと。で、実際の歌詞はね、考えすぎは大問題。頭を空っぽにして、ベターメイクアムーブっていうふうに言うわけですよね。まあ、頭でね、考えすぎてね、悩んでしまった。いつまでだってもね、解決しないこともあるから、とりあえずね、行動しようと思ったりもしてますね。まあ、もちろんね、それ以外の部分もあるんですけれども、いろいろね、あれこれ考えるよりもね、動けってのがね、すごくいいなっていうふうに思って。なんかよくわからないけど、がむしゃらに動くってのもね、すごく大事だなっていうふうに思いますね。よく考えれば考えるほどね、いい結果が生むんじゃないかって思う時があるんですけど、実際はね、そうじゃなかったりしますね。やっぱ行動量っていうのはね、成果に結びつくので、とにかくね、悩むよりもね、動くってのはね、すごくいいことだなって思います。だから、もしあなたがね、今動けてないっていう状況であればね、なんかあれこれね、悩むよりもね、とにかく動き出してみようということをね、大事にしていただけたらなと思いますね。まあそんな形でね、とにかく僕も動こうと思ってね、
撮った動画が前回の動画ですね。見ていただいた方もいらっしゃると思いますけども、真実を話しますっていうね、動画。あれはね、ちょうどライブに行った後に撮った動画です。まあ、ずっとね、動画更新してなくてね、いろいろね、考えてたんですけども、とにかくね、動いてみようと思ってね、ライブが終わった後にね、撮りました。まあ、まだね、見ていないって方はね、ぜひご覧いただけたらと思います。こちらの方もね、概要欄の方にリンク貼っておきますので、ぜひご覧ください。動画をね、しばらく更新してなかった理由という形でね、動画撮ってますので、よければぜひご覧いただけたらと思います。いいでしょうか？本日のテーマはね、5月9日から、救急科を1ヶ月間回ることになりましたというご報告とですね、もうね、今 TWICE にハマってますという話で、 TWICE ね、まだ知らないって方がね、まあ本当にね、すごくいいなと思ったので、よければね、ぜひご覧いただけたらと思います。なるほど、ダンスまで練習して頑張ってますねと思った方はね、ぜひ高評価押していただけたら大変嬉しく思います。またまだチャンネル登録してないよって方はね、この機会にぜひチャンネル登録していただけたらと思います。また各種 SNS も更新しておりますので、 Twitter、Facebook、Instagram の方もね、概要欄にリンクやっておきますので、よければぜひチェックしてみてください。特にね、 Twitter の方頑張ってつぶやこうとしておりますので、よければぜひご覧いただけたらと思います。ということでね、久しぶりに動画を上げさせていただきました。これからね、最初言ってたようにね、週2回投稿頑張っていきたいと思いますので、ぜひね、楽しみにしておいていただけたらと思います。それではまた次回の動画でお会いしましょう。 See you next time. チャンネル登録はこちら、チャンネル登録はこちら、チャンネル登録はこちら。ランビンなさい。しっかり練習したの悩めばない。練習したのに。ほど2枚です。ここ朝5時からやることじゃないな。のライセンス違う、ちょっと待って忘れてきた。のライセンス違う違う逆。悩めば悩、違う違う、キレが悪い。